大人の世界にようこそ。はい、本日もね 100m やってまいりたいと思います。まあ9秒31出してからちょっとまあキャラクターものとか作ったんでまだね更新してないんで、そろそろ記録更新したいなと思って、はい、今のところ金メダルが5個取ってますね。それで本日のキャラクターはですね、また彼女にちょっとね、やっぱりちょっとね最近男とかね、なんかベン・ジョンソンとかなんかねちょっと汗臭いような連中ばっかだったんで、ちょっとやっぱり綺麗どころをね走った方がいいかなと思いまして、はい、動画のためにもね、はい、彼女ね、はい、やっぱりねバランス的にもいいですし、あのスタートもいいですしね、まあ世界記録出すとしたらやっぱ彼女かなと思って、はい、行きたいと思います。アーティストになりました。トゥースあんまこれ合わないな、この子にはちょっと。ちょっとロケットスタートをちょっとね意識して、スタートのタイミングをちょっと意識してやってみたいと思います。ここはよし、出たいいよ。よし。まあ。うん。初戦としてはいいですね。9秒6号。はい。予選から飛ばしますよ。胸張り成功すれば、まあ9秒5台には突入したぐらいのタイムですね。はい。これはいけるな。はい。今日は調子がいいと思う、多分。これやっぱりね画面見ないとね、このあの厳しいんですよね、画面見ながらやんないと。ただね私膝の上でねやってるんで、こうテーブルの下でねこそこそ連打してるタイプなんでね、画面からもう完全に目を背けちゃうんですよね。そこがねちょっと難点なんですけど、はい、やっぱこれでしょう、これやっぱこれね、うん、これでね男子の心をわしづかみでね、あっちの女の人も結構大胆な感じだな、うん、さあ縮められるか。よし、まあ、よし、いいよ、よし、胸張りなしで9秒57、よし、出ましたね、はい、よし、これだったらいけますね、うん、9秒2台に突入できますね、これは。ただこれゴール前ともなるとね、あの連打の×ボタンの他にあのガチャガチャの、あの方向キーもガチャガチャして、アンド胸張りの L でしょ、3つもボタンを押さないと悪いっていう非常に大変な状態になるんでね、それをうまくやれるかっていうのがね、うん、さあ決勝です。はい、もうね、メダルはいいです、もう。記録だけです、記録。そろそろね、はい。9秒2台にはちょっと入っておかないとな、そろそろなと思いまして。ちょっと連打を、一生懸命やりますよ。はい。相手にもよるからね、相手があんま大したことないとちょっとね、9秒5、早い。これは燃える相手だね。これいいよ。そして、大舞台でしか出さない、これ。うん、さあ。ここは、スタートもバッチリ決めて。前ね、ベン・ジョンソンの時はスタートも決勝で失敗したっていうのもあったんでね。その辺もちょっとね、修正して。あれ遅かったね。なんか帰って遅くなったね。あれスタートやっぱしくじったっぽいな、今のは。
ちょっと もう一回見せて、もう一回、こう。え？スタート遅かったでしょ？あー、まあ、出てはいるか。ただ後半の伸びが思ったよりもなかったな、もう。ま、思いっきりまくられたもんね。3位か。レベル高かったな。9秒571出して3位って。カナダの選手に負けちゃいましたね。ちょっと悔しいな。ちょっともう一戦ね、ちょっと別の人で今度また100挑戦したいと思います。そろそろね、記録更新したいという思いがちょっとありましてね。はい、やっぱりね、前回やってちょっとね、ベン・ジョンソンが非常に世界記録に近いなと思ったんで、もう一度ベン・ジョンソンでちょっとチャレンジさせてください。それでね、ちょっと今回はね、ベン・ジョンソンというちょっと名前をあえて伏せてね、しかも国籍もなんか日本のまま全然ちょっとね、あれベン・ジョンソンかなみたいな、あのゴーンさんが出てきた時みたいな感じにね、変装してます思いっきり。なぜか忍者スタイルという、ここまでいくと3コンでも一緒だな、もう。ベン・ジョンソンですよ、これは紛れもなく。ベン・ジョンソン、ほら、隠しきれないこのね、上腕二頭筋の異常な筋肉ね。そして走ればもう誰もがわかる、ロケットスタートで、飛び出しますよ。世界記録、それだけです。いいね、いいね、うん、いいよ、いいよ、はい、うん、楽々9秒62です。はい、だいぶ今はね、セーブしました力を、いいですね。ねえ、これ発注間違っちゃって、これ、赤と紫の色違いになっちゃってね。アマゾン側で間違っちゃったんだね。アマゾンでね、注文したんですけど。じゃ、というわけで準決勝。準決勝もね、やっぱり、ただね、やっぱり、ちょっとね、女の子の時はちょっと完全に連打がうまく失敗したなっていうふうに完全に思ったんで、伸びがなかったですからね。その能力テープとかうんぬんじゃなくて、もう連打が遅かったです、単純に。はい。よし、行きましょう。ここではちょっとしくじらずね、頑張っていきたいと思いますよ。やっぱ3つもボタンを押すの大変なんですよね。胸張りから何からね、もう。それをやるっていうのがもう。よし、いいよ、いいよ、いいよ。あー、大して速くなかったな。胸も張ったはずなのにな。9秒62か。まあ純潔でこれだったら、いいでしょう、まだギリギリ、こっからでもね、9秒2台に突入するにはあと 0.3 から4ぐらい必要だってことですからね、縮めるには。一体それをどこで縮めるかってなったら、やっぱり道中の連打しかないんですよ、もうね。スピードでね。はい。ここはちょっと選手紹介からちゃんと見てみましょう。はい。相手。なんか弱そうだな、メガネの。あ、早っ！めっちゃ早い。こんな人いるの？めっちゃ早いじゃん。こっちが自己ベスト出しててもどうだかっていうぐらいの。人だよ、相手。こんなん出てくんの？どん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 レベル上がってるな、もう。さあ。セット。よっしゃ、出た出た、よかった。しかも一気に9秒1台に突入。
あーよかった、なんとか。はい、やっぱ便でしたね。はい、この格好っていうのがちょっとあれですけどね愛想いいんだまた。でも、うん、はい、ニューレコード出ましたよ、9秒19。はいはい、まもなく9秒台の壁も破れるかという。胸張りも結構ね、ほら上手にできた方だと思うんですよね。あとはもうちょっと、なんて言うんでしょうかね、もうちょっと今走ってる間の連打を、いいですね。まあ胸張りもまあほぼほぼ、スタートもね多分ね文句ないと思うんですよ。どうでしょう。ああ、いいですね。飛び出してますよ、もうベンジョンソンらしい走りで。はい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 、これが限界かな。でも、あとはもういかにバツボタン連打道中の&十字キー連打をいかに早くするかってことですけど、十字キーはもうちょっとね改善の余地はあるかなとは思うんですよね。十字キーただね適当にガチャガチャやってるだけなんで、これをもうちょっと効率よく回せれば、押せればね、さあ行きましたね。 0.1 以上縮めましたからね、従来のタイムを。はいはい、というわけでね、本日はベン・ジョンソン、あとね、あの黒田さん、女の子のね名前黒田さんというんですけど、使ってやってみました。はい、見事世界記録もね、自己記録も更新できました。はい、というわけで、次回もよろしくお願いします。さよなら。